こんにちは、心理カウンセラーの高森です。カウンセリングしてますと、うつ病の症状について質問を受けることが多いです。で、今回は厚生労働省で発表されているうつ病の主な症状について説明したいと思います。まず大きく分けて3つあるっていうふうに言われてるんですけども、自分で感じられる症状、他人から見て分かる症状、そして体に出る症状です。それぞれ説明していきますね。自分で感じる症状なんですけれども、抑うつ、気分が重い、気分が沈む、悲しい、不安である、イライラする、元気がない、集中力がない、好きなこともやりたくない、細かいことが気になる、悪いことしたように感じて自分を責める、物事を悪く考える、死にたくなる、眠れない。周囲から見て分かる症状としては、表情が暗い、涙もろい、落ち着かない、お酒の量が増える。最後、体に出る症状としましては、食欲がない、体がだるい、疲れやすい、性欲がない、頭痛、肩こり、動悸、胃の不快感、便秘がち、めまい、口が乾く、こういった症状があります。もしこういった症状でかなり当てはまるようでしたら、しかるべき手を打つ必要があると思います。で、こういったことをいろいろお知りになりたい方は、よろしければカウンセラー高森で検索しご覧になってみてください。以上、最後までご覧いただきありがとうございました。